うわ。チャオ、あっちゃんです。今日のあっちゃん家の晩ご飯は、ひじきご飯と里芋のパリパリポテトと、里芋のマッシュポテトとで鶏ハムのサラダで、これね、パリパリポテトのやつはお餅が余ったからお餅あげて一緒に食べましょう。チャオ、あちゃんです。今日のあちゃんち、あ、これいいや、三つ葉、しかも三つ葉いいや、今日のあちゃんと昨日晩ご飯はひじきご飯、それにパリパリポテト。ではいただきます。パリパリちょっとね、塩少ないからな、かけといてくれてもいいね。え、三つ葉なんやの、三つ葉青いじゃん、ね、どう、山芋、山芋ちゃうわ、里芋、うまいんだよね、勝手に全部食べて、里芋うまい、じゃがいもより美味しいかもわからへん、ちょっとお餅、これ味噌汁でも餅だからヘロミルクって美味しい、んごま、ほんまや、ごまやんねや、一番フリアムカ料理なのかな、どこやらないかな、うん、知らん、うまいね、なんねや、あ、すげえ、どこやろ、この外大って、イコマはテリトリー外やね、え、イコマはテリトリー外やね、行かへんね、トイトイ奈良の市内まだ上、うん、大阪、え、行かれへん、行きたないわ、1時間半ほどかんや、1時間半で大阪出れるよ、どこで、人が対応してくれるの、あったらそれ損保もあるよね、テリトリー外やから行ったら面白い店あんねやろけどな、お得が拡大、ソニー損保テリトリー、うん、奈良、奈良キューブ金大使や、ニッパーから100パーまで35分で入る、うん、早っ、パリポテトうまっ、
ちょっと舐めよう。3つのカメラで命を、みんなコストがかかるの、餅にこうチーズにこう餃子の皮大体1パックぐらいで、里芋150円の親芋を半分にかけても余ってるからね、これ原価で言ったら100円、200円ぐらいかな。値段聞いたことないわ。変な頭。金魚でしょ。前だな。昔はそうやってん。規模が違うんだ。これ味噌汁入れたら美味しいわ。あ、まだこれやってんの。マッチングラブル、あ、名前変わった。あ、本若テレビや。長いな、本若テレビ。え？じゃあ俺は二角さんがやっとった。本若テレビがな、前は海外ドラマやっとったよ、日曜日に。それが終わってこれに変わって、ものすごいがっかりしてる。残念。みんなもんないの、実況悪いやろと思ったら終わらへんかって。何が？事業。もう早終わりもとったのに終わらん。なんかめっちゃ長寿番組。そういうの嫌いって。だって海外ドラマ好きやったもん。海外ドラマはこうなくなってもうたよ。もちり、これ美味しい。出た。くっつくねん、これ。もうけたいだかったかな。美しく変えていく。
新しい休日を新東京都民。パパもうすぐ60歳だね。楽しみね。新東京都民。バリバリ泣きみ。一番いいやん。甘いな、これ。甘い。何で？人生舐めてかかっとくからな。なってくれよ、じゃあ自分でやれよ。何言うとこって基本が。うん、いい気ご飯ね、おいしいわ、うん、これね、キッチン取らへんかったね、水加減を4合よりちょっと少ない、4合足りねんけど、その5合数よりちょっと少なめにして、そのちょっと少ない分、日本酒入れんの、でそこに、4合やったから、大さじで2、みりん、大さじで2、お醤油で、小さじ1のお塩で、だし昆布入れて、で、にがりをちょっと入れて、じゃーって混ぜといて、で、そこにね、ひじきの、戻したひじき、で、細切り。まあ、こんなぐらいね、細切り人参と細切りのこんにゃく。で、炊き込んだ。で、炊き込んで、出来上がったら、三つ葉を上にトッピング。うわ、おいしい、うん、また今度レシピ取るわ。食い忙しかって取れへんかったよ、うん、他のことしながらね、キッチンしとったから。うん、うん、なんでやねん、そういや、今日つぶつぶしてない。で、妹かな。いやいやいや、こんな歯に逃げないな。何やってんの、高生の元ちゃんかな。めっちゃ遠く、うん、この足で追っかけないじゃん、逃走中の人やったらどっつくんじゃん。あんた疲れへんから。あ、しょうちゃん登って、忘れちゃった、人の形だけど登ってんやね。あ、疲れへんね。特別遊撃隊を発足させました。飲酒運転や違法薬物などあらゆる路上犯罪の検挙と抑止を目指します。彼らの中にポニーテールの新人が一人、松尾加奈子巡査24歳、経歴は少々異色でした。警察官になったのは5年前、うん、あ、分かった。
ごちそうさまでした。ひじきご飯とね、お味噌汁はひじきとおネギ。ひじきね、戻しすぎて多かったからね。だから味噌汁も入れてんけど、このひじきのね、お味噌汁もね、だし出て美味しかった。やっぱりね、里芋のパリパリポテト、これはめちゃくちゃ美味しい、おすすめです。またパリパリポテトね、何回かレシピであげたと思うんだけど、またね、今度作るときはレシピあげます。今日ちょっと忙しかったら出てけへんかったけどね、こんな感じで、あっちゃんのキッチンこれからもあげていくんでね、またよかったら見てく、登録しておいてください。今はね、おせち特集で、年末おせち特集ということで、おせち料理をちょっとね毎日あげていっとるんでね、よかったら参考にしてみてください。はい、ということで、今日のあっちゃんの晩ご飯この辺で終わりにしたいと思います。ではまたね、あっちゃんズキッチンで検索してください。ね、バイバイ。